51.0 ザ・ヤルマ今日も一日お疲れ様でした。1時間頑張っていこう。よろしく。2019年5月の16日、本日何曜日でございますか？本日でございますけども、今日は木曜日でございますね。時刻はね、10時5分をね、回ったところでございます。今日も皆さんお疲れ様でございました。お聞きの放送局は FM51.0 ザ・夜もガルパン。今日ものんびりとスタートのお時間です。よろしくお願いします。さあというわけで今日も本当暑かったですね。朝からねすごく天気が良かったから今日はね自転車に乗って最近自転車でね結構会社まで行くことも多くなってきたんですけども、やっぱあれだね、ちゃんと自転車とかそういうので体が動かしたりした方がやっぱ気持ち的にすごくいいですね。朝ね、ほら朝起きてさ日が昇ってる状態でね、そういう風にいろんなところに行くっていうのもやっぱいいでしょうし、で自転車とかやっぱ漕いでいった方がね結構体力的にも結構やっぱ戻ってくるし、体重もねおかげさまでだいぶいい感じに痩せてきたかなっていうところがあるので、非常にありがたい限りですわね。はい、というところでございましてね、今日もこちらの番組始まりましたけどもね、ガールズ&パンツァーというアニメ作品と、それが舞台となっております茨城県は大洗町などの情報をですねお伝えしていく、そんな感じの地域密着型な番組をやっていきますので、どうぞよろしくお願いいたします。はい。で、私ですね、そちらの方で、いろいろとパーソナリティやらやってることと申しますので、皆様方どうぞよろしくお願いします。さあ、というところでね、今日話をしていくものに関してなんですけども、本日お話ししていくのは現状ですね。この前のゴールデンウィークのね、終わり際にもう一回ちょっと大洗に行くことになりまして、でその時にね、じゃあせっかくだからネモフィラでも取りに行くかということでね、ちょっとネモフィラをね取りに行ってきたので、そこら辺のねお話をさせてもらえればなと思いますんで、よかったら見ていってください。いやでもね、ネモフィラねなかなかすごかったっすね。何がすごいかっていうとね、いろいろと困るんですけども、やっぱりね来る人が大量に溢れてるっていう風なのも多いんだけど、それ以外にもねいろいろとなんつうんですか、でもやっぱ人がやっぱすごかったかな。朝のね5時半ぐらいかにね起きて、6時ぐらいから海浜公園口の方でね並び始めて、すぐに入れるやろと思ったら、結構ね開園前でもう人が長蛇の列に並んでて、これはやばいなと思うんですよね。でもなんとかいろいろと写真は撮りに行ったからねよかったんですけどもね、そこら辺のね話やら何やらいろいろと皆様方にねお伝えしていきたいなと思いますので、どうぞよろしくお願いいたします。じゃあ今日もですねのんびり1時間だらだらっとやっていきたいなと思っておりますので、皆様方どうぞよろしくお願いいたします。さてでもゴールデンウィーク終わってネモフィラもね終わっちゃったからね、他にもちょっといろいろとこれから花の季節やら大変楽しいことを思ってますからね、今日も元気に頑張っていってみよう。FM51.0 ザ・夜もガルパン第551回目です。よろしくお願いします。パチパチパチ。
昨日放送局は FM51.0 ザ・夜もガルパン。今日ものんびりとスタートのお時間でございます。うちのこの番組ですけども、ガールズ&パンツァーとアニメ作品とそれが舞台となっております。茨城県は大洗町の情報をですね、お伝えしていく、そんな地域密着型の番組ですので、どうぞよろしくお願いいたします。はい。じゃあとりあえず適当にね、今日も見てきていただいている方のね、お名前やる読み上げていきましょうか。おばんです。まさきさんにしげさん、おしびさん、はしびれごろうさんにさつまさん、泉さんに日本を取り戻すさんにあかしさん、ミーティアさんにいおりさんに他7種の方々もですね、改めてこんばんは。 FM51.0 ザ・夜もガルパンパーソナリティことです。今日もよろしくお願いします。さてというところでね、なんか今ふとね、モニターを今ね、デュアルディスプレイでやってるんですけど、デュアルディスプレイでやるんだったら、これ片方縦枠にした方がなんかいろいろとはかどるんじゃねっていうことで今ね、なんとなく浮かんだから、ちょっとこれ放送終わったら、ちょっとあれだね、またいろいろとこう、ガタガタ動かしておくか。大体こうね、あれなのよ、私のね、視線というか、机に座るとね、右側の方にこう大体こうね、向くようになっちゃってる。こんばんは。後藤さん声が小さい。こうデッドスペースなのよね。あれ声小さい？やっぱりこっち、やっぱマイクの位置とかもあれだな。ちょっとね、マイクをね、少しね、離してる位置に置いてるから、多分ね、それのこともあって多分マイクの音量が小さく感じるんじゃないのかなっていうね。で、多分だけど、これをね、縦向きに変えたら、多分ね、そこら辺だいぶこう改善される嫌いがあるから、ちょっとね、そこ改善していきましょうね。でもせっかくだから、ちょっとね、つっても、でもさすがに今この場でやるのはちょっと怖いものがあるか。いや、案外いけるんじゃないか。いける。はい、こうして、もう今いきなりやんなっつう話なんですけど、ちょっとね、こういうのね、思い立ったらね、即座にね、やりたくなっちゃう人間なんですよ、私。そうするとモニターっていうかマイクをもうちょっとこっち側の方に近づけられるね。で、あとはモニターディスプレイ設定を、識別番号1の方を、これを縦向きにして、変更の維持。なんとかとりあえず見えるようにはなってからいいんじゃない？あとは放送。マイクの方は大丈夫？ちゃんと聞こえてる？聞こえてるから問題ないと思うんだけど。ちょっと少しだけ。よいしょ。ちょっとずらし込んで。とりあえずこんなもんやろ。よし。でも、縦長にすると異常なまでにあれになるな、これな。いっか。さあ、というところでございまして、つっても、あれじゃね、こっちのディスプレイをあれするから、はい。変更の維持。はい。とりあえず、一回やってみたけど、やっぱりちょっとね、もう一回直そう。めんどくさいことやってごめんなさいね、もうね。どうせ後でね、また放送終わった後にどうせ時間ある程度余裕あるから、そこでちゃんときっちりとね、やっていきましょう。よし。はい、OK。さあ、というところで、今ちゃんとこの声は聞こえてる方々は大丈夫？問題なく聞こえてます？やっぱマイクの位置とかの調整とかもね、ちゃんとはっきりしないとダメなのよね。和骨です。おいす、スキャンプさんもいらっしゃい。お越しくださりありがとうございます。今声の方どうです？ちゃんと声届いてる？ある程度ちゃんと届いてると思うんだけどな。コメントの反応がねと、実際スタートしていいのかどうかちょっと不安になるから、ちょっともうちゃんと反応よろしくし。今マイク自体のね音量スピーカー上げたからな。いっか。とりあえずやろっか。はい、じゃあというところで、まずですね、
しぐらちゃん開いて、よいしょ。できればこっちちょうどいいです。ディスプレイを縦側にできれば一番いいんだよな。まあいいか。これはいらんものとして5月3日の頭のところ。はい。というところでね、まあ5月3日ですね。まあその大洗から終わって、この前のね、普通にみんなでまあいろいろな人たちとこう泊まり会やってたんだけど、それが終わって、その後ね、5月の3日ですね、なんかね、5月2日の夜のうちになんかちょっとこう雨が降っていたみたいで、で、5月3日の朝にはちょうどこんな感じのね、朝露のね、光る感じのちょうどいい具合の感じのね、状態になっておりました。いや、結構いいよね。こういうね、雰囲気のね、時ね、すごく好きですよ。で、はい。で、まあね、ネモフィラのね、花をね、見に行って、ちょうど、まあ今回はゴールデンウィークがね、見頃を迎えていたということだったんですけども、まあ、実際すごくね、とても綺麗に咲いておりました。でもあれかな、空がね、ちょっと若干こう曇ってたっていうのがあるから、できればもうちょっとこう、あれですね、綺麗なタイミングの時に見に行ければよかったんだけどね、まあ、なかなかね、そこら辺はね、ちょっとこう残念ではありましたけども。あとね、他にもね、まあ最初にね、見に行った時のね、段階の写真がどこだったっけ。これ。はい。よし。まあこれあれですね。とりあえずこの日は7時半に開店だったんですよ。そのまあ公演としては。で、その7時半に、公演が開いて、そこから入場して、ダッシュして、それで見晴らしの丘というね、この見晴らしの丘というところが、まあこのひたちなか海浜公園の中で最もですね、こうネモフィラが綺麗に見れる場所ということだったので、ダッシュしていくとこんな感じになってます。ちなみに、これが開場5分後の風景ですね。開場して5分にはだいたいこんな感じなんですけども、これが20分ぐらい経過するとどうなるかっていうと、はい、こうなります。やばいっすね。同じところから撮影して20分でこれだけね、なんかすぐこう大名行列が出来上がるっていうね。いやもうほんとね、すげえなと思いましたよ。というわけで、なるかさんに川崎のじいさんさんいらっしゃい、お越しくださりありがとうございます。で、まあというところでね、今回まあいろいろと写真をこう撮ってきたんですけども、ちなみにこれが、オープンして、まあその5分後のね、10分、まあ7分ぐらいかな、7分8分ぐらいのちょうど見晴らしの丘の一番上の方に来たあたりかね、そこら辺から見える景色なんですけど、ちなみに海浜公園口の方をまっすぐ見るとちょっとこうダッシュでね来てる人たちがねちょっとこうちらっと何人か見える感じですね。もう今回はね一人でこう、ね、結構人が少ないところをこんなだけね撮れて結構満足でしたね。あんまり声が小さくなった。声が小さくなったわけじゃないんだけど、ちょっとねやっぱマイクの位置後で直そう。はい。で、こんな感じでしたね。ちょうどね、空の青さと、まあちょうど曇る手前ぐらいだったから、まあちょうど綺麗に撮れたから、まあ良かったぐらいですかね。まあでもね、花の湿り気というかさ、もうちょっとこうね、やっぱネモフィラの花もね、太陽の光がこう出てないと、やっぱこうちゃんと綺麗にね、綺麗な青がね見えない。まあでも水に濡れてる青色も非常にこう綺麗だから良かったんですけどもね。ちょっとここら辺は少しこう泥というか土がねこう映ってしまったりしていたくらいかな。まあでも本当にねすごくこう一面が青色のねネモフィラが咲いているから、これはやっぱ見に行って正解でしたね。
てかまあゴールデンウィークでもこの時期にしかまず咲いていかないものでございますからな。ちなみにね、普通にポピーとかも咲いてたんですけど、なんかこのポピーはね、どこかからか、なんかこう、まあ、流れてきて、それがね、こうそこで根付いてしまって、要はネモフィラのね、本当はここネモフィラの花しか存在しないはずなのに、ポピーが咲いているっていうね。ちなみに20分後ぐらいかな、20分後ぐらいにはこんな状態になってました。さっきの入り口付近の方ですね。なんかもうすげえこうね、なんだろうね、昔のね、AA とか分かる人だったらね、多分知ってると思うんですけど、こうなんだろうね、2ちゃんから来ました、2ちゃんから来ましたみたいな感じのね、アスキーアとか、あれを思い浮かべるぐらいにね、すげえ人だかりが溢れて帰ってきてて、うわー、これだけね、まあやっぱネモフィラって言ったらやっぱこれだけの人が来るんだろうなというね、感じでしたね。こんばんは。まあもう基お邪魔します本的に自分はもう全体写真は撮り終えた後だったから、まあいいや、もう好きにちょっと写真撮らせてもらおうっていうことでね、そこからはもう普通にズームアップでのね写真撮りがほとんどでしたね。まあでもやっぱあれだね、ちょっと今日ね、今回行った時に知り合いからまあズーム用のね防衛レンズをこうお借りしたんですけども、やっぱね、防衛レンズあるとね、すごくいいですね。何がいいっていうとさ、やっぱりこういう風に花を撮った時にちゃんとこうね、おしべとかそこら辺までがね、はっきりとこう見えるのか。やっぱこういうのが撮れるってやっぱすごくいいですよね。あと個人的にこういう感じかな。やっぱこう手前側とさ奥側の方でちょっとこうボケてねっていうか、これちょうどいいのがさ、手前側のネモフィラが青くなっていてね、ちょっと奥側の方はさ普通にポピーの赤色だから、ちょっとこう対比と言えばいいんですか。そういうのが撮れたのがね、ちょっとすごくこう個人的に大好きでした。はい。でまあネモフィラの写真を撮りつつ、個人的にね、どれだったっけな、これじゃないんだよな。これでもなくて、これでもなくて、これ。違うな、もう一枚あったはずだ。もう一枚なかったっけ、あれだけか。これ俺すごくいいなって、自分でね、撮ってね、自画自賛したくなるね、ものなんですけどもね。ちょうどほら見晴らしの丘の傾斜沿いにね、ちょうどこうポピーが一輪だけいい感じにこうほら高めに咲いてるから、それをちょっとこう端っこに置いて、でそのね丘の山の上の方には人がこう歩いているのが見えるっていうのがね、なんかこうちょっとこう不思議な遠近感を生み出しているのでね、私はねこれすごくね好きでございますね。で、はい、続いてネモフィラ、やっぱこういいね、たまにはね、あれですね、飯ばっかとかね、取るよりかはね、こうやってね、ちゃんとね、花とかそういったものもね、取った方がね、やっぱ精神的にこう安定してきますわね。で、一応こちらがですね、ネモフィラのところの、他のところにも、ネモフィラの近くのところにね、菜の花がこう咲いていたので、こういった綺麗な菜の花もね、すごくね、黄色く生えていましたね。いいよね。ネモフィラの青に、ポピーの赤に、で、あれかな、菜の花の黄色か。ここら辺のね、色合いのちょっとね、変わり具合がね、非常にこうやっぱいいですね。花とかは、あとツツジか。今年はね、結局ツツジの花取りに行けなかったからな。なんだっけな、ツツジ園って、ツツジ祭りっていうところが結構至るところでやってるんですけどね。今年ね、俺がよく地元のね、ツツジ祭りのところがやってなくて、だからちょっと今回はツツジ取れてませんでした。悲しいです。で、焼肉定食さんにエクセルさん、フジアンさんいらっしゃい。お越しくださりありがとうございます。まあでも次に撮るんだとしたらあれかな。6月ぐらいになるとね、潮来で、あやめ祭りっていうのがやるんですよね。で、そこのあやめ祭りがすごくこうね、人気が高いので、ちょっとそっちにね、また写真撮りに行きたいなっていうところですね。やっぱこう普段ね、昼飯というか大洗とかの飯ぐらいしかさこう取るものがないから、たまにこういうのちゃんと取ってあげるといいですよね。
で、ちなみにね、はい、こんな感じになってますね。さっきまでこうね、一面人が一人もいない状態だったのが、2、30分過ぎただけでこんだけの人が来るっていうね。いやー、まあなかなかわかんないもんですわね、もうね。まあでもね、やっぱりゴールデンウィークっていう風なお休みの期間っていうのと、やっぱこうネモフィラっていうね、まあよく世間的にはね、死ぬまでには一回見たい風景っていうことでよく言われるんですけども、こちらのね、風景を見にね、やっぱいろんなところから来ているみたいですよ。で、一応ね、まあもしね、なんかドンキーコングみたいだ。ドンキーコングみたい。まあドンキーコングのステージ的な感じではありますわね。ちなみにそのね、大洗マップで見てみましょうか。ひたちなか海浜公園はね、上の方行ってこれなんですけど、ちなみに今回ね、私が入ったのはここですね。ひたちなか海浜ゲートの、海浜口の風のゲートっていうところがあって、ここから入っていって、航空写真で見た方が多分分かりやすいかな。はい、ここから入って、この道まっすぐ行って、さらに突き抜けて、ずーっとまっすぐ行って、高速道路の上を抜けると、もうすぐにこの見晴らしの丘っていうね。で、この見晴らしの丘というところが、先ほどのネモフィラが見れる場所なんですけども、もしね、この時期にちょっと来年行くかなっていう人とかは、ぜひともね、気をつけていただきたいのが、こっちの翼のゲートから絶対に入らないこと。翼のゲートから絶対入ろうとするとどうなるかっていうと、こっちの方ってあれなんですよ、観光バスとかそこら辺の人たちも入ってこようとするから、もう正直ね、かなり大混雑します。なので、もしちょっとね、行かれるんだったら、少しね、離れてはいてもね、こういったね、こっちの端っこの方ですね、風のゲートとかそういうところからね、入っていくことをね、強くお勧めいたします。正面から行ったことがない人挙手の。だってさ、これのね、日じゃねえぐらい人いたからな。で、まあそこら辺、まあいいや、気にしねえっつって、最終的には写真をね、パシャパシャ撮って、まあちょうどね、帰ってきたんですけど、最後の方、あれだもん。もう俺も写真撮り終わったからいいやって言って帰ろうって言って、その風のゲートっていうところまでね、歩いて行って、で、なんとなくちらっとこうね、見晴らしの丘の上の方を見たら、もうこんなことになってましたからね。なんかあれですかね、巡礼の旅か何かしてるような感じなんですかね、もうね。いやもうね、風というか、まあもう人のさ、うねりとね、まああとやっぱこう、天候があんまりその日よろしくなかったっつうのが一番こう悲しいところでしたけどね。できればちゃんとね、綺麗な青空の日にね、撮りに行きたいもんですよね。おやす、ジャルアナさんいらっしゃい、お越しくださりありがとうございます。はい。で、まあ、ひたちなか海浜公園のね、ところも終わってきまして、こちらがですね、藤の花でございますね。まあ、藤の花、これね、大洗のあるところでね、咲いているものなんですけども、多分皆さんもね、見たことがあるんじゃないかな。その日、あれなんですよ、ひたちなかに行って帰ってきて、ちょっとこうね、泊まってる場所でちょっと昼寝するかって言って、少しこう昼寝して、で、じゃあちょっと出かけようって言って出かけて、藤の花を取りに行ったんですけども、大洗ではね、この藤の花が、なんだろうね、確か国の天然、なんだっけな、なんか特別な場所になんか指定されてるとかだったかな。ちなみにそのね、場所なんですけども、一応個人の邸宅の中にあるので、場所に関してはちょっとあくまでもこうオフレコな感じで、ぜひともちょっとね、探してみていただきたいですね、皆様にはね。だってさ、俺も初めて大洗に行って、この写真をね、見たときなんか、やっぱ結構、なんだろう、藤を撮ったとき、綺麗に感動したからね。
東京にもね藤の花が咲いている場所があって、それが錦糸町のね亀戸天神っていうところなんですけども、その亀戸天神さんのところで実はね撮ろうとするとねあんまりあれなのよね、実はあそこの結構藤の花ってもう結構なんだろうね、あんまりそんなにね量が多くなくて、いつぐらいだろうな、だいたい高校とかそれぐらいの時に見に行った時はすごく綺麗だったのが、ここ最近大人になってから行ってから全然なんか少ない状態だったんですよね。こんなになんか少なかったかなってあったんですけど、ここのご自宅に関してはもうね家がすげえなんか藤の花をさ、もう藤棚も作ってるぐらいだから、とても綺麗でね、いやしかもね藤の花近くによるとね香りがまた素晴らしいんだよね。藤の花、花さんがね好きな花っていう風なのもありますから、個人的にはねでもそれ以前から花さんのねこの花さんとかじゃなくてこの藤の花っていうのは結構自分の中でも好きなものではあったんですけども、でもやっぱ花っていい香りするんですよね。グーテさんからの帰りに見たような、グーテさんからの帰り、どっち方面に帰るかにもよりますけどもね。やっぱ大洗ってさ、結構こういってなんか花とかそういったものを結構めでられる方が非常に多くてね、街の中歩いててもね、なんかすごくいろんな花をね家の前にね軒先に飾られている方とかが多いからこんばんは、歩いてても楽しいのよね。浦山さんいらっしゃい、お越しくださりありがとうございます。はい、こんな感じでございましたね。やっぱあれだね、花の写真を撮るときはやっぱズームレンズすごくいいですね。だいたいね花を撮るときって結構広角レンズというかね近づいて接写をするんですけど、望遠レンズだったらだいたいね 2メートルとか1メートルぐらい離れててもここまできっちりと抑えられるから、やっぱいいなこのレンズと思いながら写真撮ってました。でこんな感じですね。いやもうね藤の花がすんげえ綺麗だったからもうずっとね写真撮っておりましたね。さてとつうか多分この調子でいくとでもこの調子でいってもとりあえずあれかな、こいつであってここら辺のところで終わって、でちょうどねどこだったっけ、あれだ中村屋さんだ。中村屋さんの方にふらっとその後に歩いていってね、ちょうどこの時にだっけ、明石さんと誰だっけ、あとわちゃおさんか。ちょうどね明石さんとかもちょうど大洗に来ていて、久々にねまさかここのタイミングでちょっとご挨拶をさせていただけると思ってもいなかったんですけどもね。やっぱゴールデンウィークともなればねいろんなところから遠路こちらの方にね来られる方多いですからね。ただご主人に聞いたらゴールデンウィークでもねちょっと人が少なかったから6月とかにねまた人が来るでしょうっていうことで期待をされておりました。でこちら中村屋さんでございますね。タワーがパワーアップしてる。タワーがね結構ねいろいろとね物もねかなりぎっちりとね取り揃えて、でなんだっけ塩のりタワーの方もねかなり量増えていたんですけども、ちょっとそっちの方はね写真押さえてなかったな。というところでございました。であとはとりあえずは今日はこの辺りにしておこうかしらね。他にもねまだね紹介できるものとかいろいろとあるんだけど、今日多分ね全部やってしまうとねそれこそね多分もう今月というかネタがねなくなってしまう部分があるからな。せっかくね貯めたのにいきなりもうネタがなくなって、じゃあ明日から何話そうか。でも明日から何話そうかっつってもねなんだかんだほら大洗のさあれがあるじゃない、最終章とかの公開のやつも何やらありますからね。というところで今日はここの辺でございます。うっすー、うきくんいらっしゃい。お越しくださりありがとうございます。他大洗でさ結構皆さん花とかって見に行かれたりする方どれぐらいいますかね。
やっぱ他にも花とかだといろんなところにね、その大洗の婦人会の方々がね植えてたりだとか、やっぱ海の月間の日取りも決まりましたエクセルクさんいらっしゃい、お越しくださりありがとうございます。そうだね、海の月間の日取りも決まってきましたね。大体いつも通りかなっていうところで、海の月間というものが大洗にはありまして、それがね、7月の6日、6日と7日ということで今なってるんですよね。で、海の月間っていうのはそもそも何なのかっていうと、その時期に、あれですね、確かね、ツイッターで調べれば情報出てくるんだよね。海の月間。さてと、花といえば、数前あたりに秩父へ芝桜を見に行ってまいりました。こんばんは。おいす肩こりさんチームもいらっしゃい。さあお越しくださりありがとうございます。大洗海の月間。さっきこっちの方で情報が出てきてたんだけどな。7月7日が7月の8日か、大洗のね第4ふ頭っていうところで開かれるんだけど、そこにね茨城県の海上保安部さんとかが来たりだとか、いろいろとねそっちの方で、確か去年はあれだったかな、朝雪っていうね護衛艦が来ていて、でしかもそこのね女性艦長とかも出てきたっていう話ですよね。で平成30年、一応ね、平成30年あたりだとこんな感じですね。大洗海の月間艦艇公開 in 大洗ということで、結構この時は山切りが来てたんだ。昨年は山切りが来ていて、他にもね、パトリオットだとか、いろいろと87式だとかね、特にすごくいろんなものが来てましたね。で、あと、あれがあった。サンフラワーの心臓館札幌の館内公開ですね。いやー、懐かしいですね。ちょうどね、このタイミングで小金さんと一緒に、どこだったっけな、鉾田にあるね、民宿にお泊まりに行ったりしてて、でそういったところで泊まって、じゃあ一緒にこう過ごして、で翌日にね艦艇公開でサンフラワー開かれるよっていうから、じゃあ行くかって言ってね行ってきたりもしましたからね。もうね7月でしたね。でもう何もかもが懐かしいものでございます。はい、さあというところでホラガイさんもね来ていただいてお越しくださりありがとうございます。この海の月間イベントに関してはまたねどういうイベントだったのかっていうのをいろいろと情報をね出しながら改めて話をしていければなと思いますんでね、よろしくお願いいたします。大洗も海の月間に入るとね、やっぱこういよいよこう夏がスタートするんだなっていう気になるからね。だって去年もさ、その大洗のこの夏のタイミングで言ったら、ね、すげえ暑かったもんマジで。てかもうなんだったらちょっとそのまま海に行きたいねみたいなね感じですよね。できればちょっとこう今年はね、でも7月の20日海開きまでねなかなかこう泳げないからな。早いところちょっとこう泳ぎに行きたいところですね。久々だね、この年になってもね、なんか大洗に行ってとりあえずちょっと泳ぎたいよねなんてあんまりこうなかったからな。というところでございました。本日もありがとうございます。さあ、というところで今日のところもこっちの方に行ってみましょうかしら。こちらでございます。イラスト紹介コーナーです。はい、何も足さない何も引かないイラスト紹介コーナーのお時間でございます。本日もねよろしくお願いいたします。パチパチパチ。さてと、というところでね、今日はいろいろと紹介をしたい方がいるんですけども、ここだと肩こりさんチームさんのやつイラストをここで出させていただいてもよろしゅうございます？多分このアイコンだったらほぼ間違いなくねツイッター上でのねあの方になってるはずだから、多分ね間違いはないと思うんですよね。はい、よし、じゃあというわけで肩こりさんチームのイラストさんちょっとご紹介のためさせていただければと思うんでよろしくお願いいたします。さあ、というところでね、まずね今日最初の一発目に
出させていただくのが、まずはこちらですな。こいつ。というところで、今日最初のね、イラスト紹介はこちら、あれですね、昨日もね、放送の最後の方に出させていただいていた、ボブさんのマコさんでございますわな。マコさんって、あれなのよね。こうね、仲良くなる前は多分ね、結構こう、本当にこう、あんまり、なんかそいつのことを気にしない感じだけど、多分ね、一回ね、マコさんの多分、なんだろう、イベントというかね、フラグイベントいろいろと回収しまくって、個別ルートに入るとか、そこら辺までの親愛度を上げていくと、こういうことをね、言ってくるでしょうね。まあ、こっちが寝坊したらどうした遅刻かって起こしに行ってほしいのかっていうね。まあ普段多分あれでもそれでもあれなんだろうな、そういった個別ルートになったとしても基本的にはねマコをこう起こしに行くのが多分主人公側の感じになると思うんですけどもね、まあでもねそういう風にさ起こして遅刻がついてさ起こしてほしいのがでマコに起こされるっていう未来想像できないけどもな、いや絶対そうでしょ。いやもうエロゲ脳と言われてもまあだってエロゲでね育ったもんですからねまあエロゲというかギャルゲだけどね、まあでも間違いなくね朝起こしてもらいじゃあ起こしに来てくれよっつって言ってお願いしたところで翌日確実にねもう起きてないからとりあえずねそいつん家に行ったらまだ寝てるとかそういうね領域のねイベントが発生すると思うんですけどもね、ちょっと小悪魔的な、というところでまあでもね個人的にそうこのねなんだろうね含み笑みというかね最近結構ボブさんのイラストというかなんかね顔のね描かれ方がとてもこうね可愛らしいという感じなんだろうねちょっとね色気が出てきた、結構こうまあギャグって普段からね結構ギャグテイストに描かれる方だからあんまりこうやってねキャラクターの思いっきりこう表情が全部見えるっていうのがすごいなね、まあ、ちなみにね、あとね、そのボブさんが今日描いていたやつはどこ行った？和骨です。今日描いたやつどこかしらに入れていたはずなんだけどな。おっすー、ボブさんいらっしゃい。お越しくださりありがとうございます。ちょうどね、ボブさんのね、お話をこうしていたね、あたりのところに来ていただきましたね。さすがですございますな。あとこれですね。まああれですね。妹さんがこうね泊まりに来ていてもね急な収集にも対応するということですけどもね。まあでもなんだろうねお姉ちゃんとか普通にこうねなんか呼ばれたりしたらさなんか真帆さん急にこうシフトチェンジするところありますよね。なんだろうストイックなまでにね多分ねそのねスイッチの入り方がね多分ねあれになってくると思うんだよな。多分美穂と二人きりになると真帆っていう存在真帆姉ちゃんというね形容された形になってそういう状態だとね基本的にはねもうね多分表情やら何やら全てがもう緩和されてるんでしょうけどね。で多分エリカさんの声を聞いて隊長っていう風に隊長とかって呼ばれた瞬間に多分スイッチが一気に入るんでしょ感じなんですかね。だからまあね美穂が持ってきたボコパジャマをね着ていてもまあ実際のところは多分ねエリカさんのその声を聞くだけで真帆になるわけですからそれを考えたらねまあ多分こんな感じになるんだろうなっていうね、まあでもぶっちゃけいろいろと考えること細かいこと考えなくても多分真帆さん天然だから大元の部分がその天然要素絶対強いはずだからなこの人な。前にねボブさんが書いてたねなんだっけ普通になんだっけなその海に真帆とエリカとミポリンの3人で来た時に変なねなんかチャラ男にねえねえ彼女どこ住んでんのって言われてどこ住みって言われた時に真帆さんが言ったね西住だかというね、まあこうねそうなんだけどそうじゃないみたいなね。普段はポンコツ設定。こうねまあ天然入ってる感じが非常にこういいと思いますね。まあでも私生活まあでもやっぱ戦車道がないと基本的にはねポンコツだってほしいかなお姉ちゃんね。
まあポンコツというかなんかちょっとこうどっか抜けていて、でもまあ美穂のことになったら全力でねこう突っ込んでいくっていうそういうスタンスが非常に良いんじゃないかなと思いますね。というところでね今日もねご紹介させていただきました。ありがとうございます。でこちらですけども、ハットプス、ツイッター、コムボブリム1204、はい、ありがとうございます。こちらですね、ボブさんのツイッターアカウント ID となっております。本日もね、ありがとうございました。さあ、というところで、今日のね、まず最初ね、ボブさんの紹介させていただきまして、で、今日ね、初めて、ちょっとこれからね、ご紹介をさせていただくんですけども、今日初めてご紹介をさせていただくのはね、こちらの方の絵でございます。いな、それは花山薫。パチパチパチ。うん、まあちょっと違うんですけどね、うん、はい、というところでね今日初めてちょっとこの番組でもねご紹介させていただきますのがこちらのねお砂糖さんという方のねまあ今ツイッターの名前で言うとお砂糖甘いの肩こりさんチームということでね、どっちが正式な名前としてどっちなんだろう。肩こりさんなんかねまあ、今ねこちら YouTube ライブの方では名前ね肩こりさんチームってなってたから肩こりさんチームが正しいのかいやでもまあお砂糖の方が頭に来てるからどっちなんだろう。まあ多分どっちで呼んでも正解になっているんだと思うんですけどね、まあこちらねお砂糖さんチームというね方のねアンツ用のねアンツ用メンバーでございますね。いやー何が可愛いってね基本的にね結構このねデフォルメ化された感じでね描かれるの多いですけど、なんだろうペッパさんとねカルパッチョのピースサインに対して後ろでね慌ててこうポージングをしようとするドゥージェというのが非常にこうねこれ素晴らしい可愛いですねというねものでございますね。まあでもね結構以前からねまあガルパン関係とかのイラスト描かれていたんですけど俺ねどれだったっけな多分ねお砂糖さんの絵を初めて見た時は多分ねミポリンか何かとかのやつだったと思うんだよね。まあ結構いろいろとあるんですけども他にもね描かれているのがねこういう感じとかですね。はい。まあソドコとね、まあこうあれですわな、メイドインアビスのナナチでございますわね。まあちょうど声が一緒だっつうのもあるんだけどあれやっぱねなんだろうねガルパンを見ている後にこうメイドインアビスを見てナナチを見ると、なんかこういろいろとこうね思い浮かぶとこあるよね。でもやっぱあれなんだよなこの人のね声マジね癖になるんだよな。ナナチのねあそこのねもうね喋ってるの見てるだけでもうねナナチは可愛いですねとしか言いようがなくなりますからねもうね、まあできればちょっとねアニメ一期ね終わったところだからできればあれなんだっけなんか劇場版やったらしいけどあれ基本的には総集編なんですよね。だからできれば2クール目というかでもまあ2クール目もやるのかな。個人的にはねぜひともこうボンドルト編さっさとこうねやってちょっとね次のステージとかにも行ってみてほしいもんですけどもね。まあでもアニメとりあえずメイドインアビスっていうアニメがありますのでもし見たことない人とかいたらねまあネットフリックスやら何やらで今見れますのでとりあえず3話くらいまで頑張ってみましょうか。3話超えて、4話5話っていう風にいけたら適正ありだと思います。このアニメね3話でねいきなりこうね不穏な感じに一気にバッと化けていくからね。個人的にはシーカーキャンプあたりのところもちょっときついかなとかって思ったんですけどねオーゼンさんっていうねとてもこうね素敵なねキャラクターがいるんですけどもねまあちょっとこうそこら辺の話をすると長くなるのでぜひとも興味のある方いたらね見てみてください。であとね昨日とか書かれてたこれか、
カトラス、これ食べてんのは、これペパロニじゃ、これなんだろう、パスタか何かがね。まあ、生しらす、カトラスが作った生しらす丼を作ってね、チョビがこう、うまっていう風なのと、多分まあ、アンチョビがね、作ったこう、ピザかパスタのやつをね、カトラスに食べさせたらうまいっていう風に。まあでも、あれよね、カトラスって、なんか普通にこう、なんかそういったさ、感情は多分表に出すことってあんまなさそうよね。でもな、第2章で早くちょっとこうさ、そこら辺のね、キャラクターの掘り下げ早くやって。てか、第2章、あれだよね、第1章で、サメさんチームのドラマ CD の中のやつで出てこなかったんだから、できればね、ドラマ CD でさ、どん底の一日みたいな感じでね、各どん底キャラクターのね、キャラクターの掘り下げをね、やってほしいですね、もうね。まあでも個人的にはカトラスさん、あんまりこう、やっぱ感情表現はね、そんなに表には出さないけど、なんかちょっとこうね、自分の心の中でね、思ったりするっていうのが非常にこうね、なんかすごいカトラスさんっぽくていいですねっていうね、感じをね、いただきました。はい。で、あとは、まあ、個人的にね、これですね。はい。昨日描かれておりました正常期ビキニのね、ミポリンでございますね。デフォルメだけではないんですよ。デフォルメだけではなくて、不意にこういうね、等身のね、等身大のね、キャラクターとかを描いたりするんですけど、これがね、またすごいですよね。まあ僕自身が絵を描けるわけではないのであれなんですけども、デフォルメキャラとその等身大キャラとでそんなにこうなんだろう、顔の描き方というか絵柄がそこまで変わらないけども、でもしっかりとこうさ、均整取れて描かれてるってやっぱすごいなと思うんですよね。やっぱこうさ、デフォルメ化した時って結構もう本当にそのキャラクターを、まあなんだろうな、表情とかそこら辺を結構崩したりするわけだから、あんまりね、結構なんだろうね、難しいんじゃないかなっていうのが自分の中ではこうあるんですけど、まあでもね、お佐藤さん普通にご自身の絵柄をそのままね、デフォルメもできるし、等身大にもできるしで、まあ個人的にね、すんげーミポリンがね、可愛くてね、大好きなんですよね。前にね、私服とかのね、ミポリンのやつとかもあったんですけど、まあそれはあれだね、またどこかのね、タイミングでね、ちょっとこう出させてもらえればと思いますね。このミポリンいいよね。でもあとね、個人的にね、好きなのね、これですね。これだった。はい。絶対これ近づきたくないでしょっていうね。確かなんかのイベントの時にね、出す時のね、こんな感じになってますよみたいな感じだと思うんですけどね。普通にアンチョビさんがいて、その隣になんでクラウス・フォン・ラインヘルツがいるんやっていうね。確実になんかこうね、下手なこと、いやでも、まあ多分そうそうね、なんかこう出てくることはないと思うんですけど、まあ旦那さんを怒らせたら何されるか分かりませんからね。個人的になんだろうね、この時期あたりね、結構ね、ネットフリックスで結界先生見たんですけど、あれいいっすよね。個人的にザップレンフロがすごく大好きです。ただザップレンフロがなんだろうね、ほら名探偵コナンでさいたじゃん、正直の上にバカがつくタイプの人好き。まあでもあのキャラクターといいなんといいね、個人的にすごくこうなんだろうね、なんかキャラクターの個性があふれるキャラ非常に多くて、ザップもそうだし、まあでもやっぱレオナルド・ウォッチもやっぱ好きかな。主人公の中でね、なんとなくレオを見ていると、なんだろうな、こいつ、なんか最初ね、オープニングでいきなりこうゴーグルつけて出てきてね、なんかジャンプの主人公を気取ってんのがこいつだと思ったらね、声を聞いたら普通に新発さんで、どっかのね、話を見てたら、これ確実にこの回の、レオは多分新発さんやな、みたいなのがあったからね、もうね。というところでございますね。ちなみにね、あとね、もう1枚だけ紹介させていただくと、多分俺が、あれだね、お佐藤さんの多分ね、
素晴らしいなっていう風に、ね、なったのは多分ねこれですね。沙織ちゃんをね書いて、そう思い出した。ツイッターが遡るんですけど、2018年、そう去年の11月の俺ね11月の10日が誕生日で大洗に行ってたんですよ。で大洗に行って、でその翌日ねなんかぼーっとね大洗でね過ごしてる時なんかにちょっとこうツイッターのやつね調べてたら、ちょうどねこのお佐藤さんのねサオリンがこう来て、めっちゃ可愛いじゃないですかっていう、そこからね普通にこうフォローさせていただいて、イラストもねそれからよく拝見させていただくようになっておりました。まあ嫁にしたいわら。いいかも本当にね、うちの番組にもこのように来ていただいて誠にありがとうございます。かわいい。さあというところでね、こちらがですね以上お佐藤さんのですねイラストのご紹介させていただきました。ありがとうございます。ご本人様はね多分ね根っからの野球の多分阪神タイガースファンの方なのかな。まあちょっとね阪神タイガース、まあ僕はあんまりねこうほら野球のさこうどこがうんぬんとかっていうのはあんまりこうないからあれなんですけどもね。まあでもやっぱ結構いろんな趣味を持たれてる方非常に多いですよね。まあガルパン、まあもちろんガルパンだけっていう風な人ってあんまりいないと思うんですけど、まあ結構その野球だとか、あとはまあバイクが趣味の人、キャンプが趣味の人とかさ、やっぱねそういう風にねやっぱその人とかのツイッターとか見ててもね、そういったいろんなもの楽しまれてるんだなっていうのが見えるのは非常にこうね人間性あふれてていいなっていう気になります。はい。ハットプス、ツイッター、ゴム肩凝りすぎた。なんかすげえこう変にね上から目線に言ってますけどもね。まあでもねいつもこう素敵なイラストね心の底から楽しませていただいております。ありがとうございます。さあというところでこちらですね、お佐藤さんのですねツイッターアカウント ID となっておりますので、よろしければねこちらの方もチェックよろしくお願いいたします。さあ、というところでね今日もまあもうぼちぼち11時が近づいてきてまいりましたので、今日はこの辺にて、終了とさせていただきます。本日もねお付き合いいただきましてありがとうございました。じゃあというところで本日もはいエンディングあります。パチパチパチ。はい、エンディングです。後藤さん、お疲れ様でした。一日お疲れ様でございました。お聞きの放送局は FM51.0 ザ・夜もガルパン。今日ものんびりと終了のお時間です。いやーまあというところでね今日もまあ無事終了ですよ。お疲れ様でした。明日行けば終わりかなとか思いつつもね、普通に僕土曜日も仕事だからもうちょっとなかなかね早くね休みが欲しいわ。休みが待ち遠しい。まあつってもなんだゴールデンウィークの10連休を過ごしたはずなのに、なんかねもうねあれからまだ1週間経過してないんですよね。まあ奇跡の10日連休から1週間しか経過してなくて、なんか個人的にはもう多分1ヶ月かそれぐらい前のねことのようにね思うぐらいなんですよね。いやだなもう。まあつってもね多分そんなことをしてる合間にねもう6月になれば最終週やら何やらあるから、まあ本当1ヶ月後っつって言ってたらもうあれだからね6月ぐらいになってるはずなんですけどもね。まあでもねそれだけこう濃厚なね時間をこう過ごしていたのだろうなと思うとね、まあそれもまたやぶさかではないのかなというところですかね。さあ、というところでございましてね、今日もまあ一日ありがとうございました。で、一応次回なんですけども、次回のね、お話というか予告をしましょうか。一応次回のお話はどこからだ ?5 月3日のね、大洗で、
そう、新しいね、お店のね、紹介をします。梅カフェワンオンさんっていうね、大洗の曲り松にあるところで、まあ、普段結構ね、こうカフェみたいになってるところで、ご飯も食べられるし、デザートも食べられるっていうところなんですけどね。今回ね、ようやく、ちょっとこう、せっかくだから一回行ってみたいなと思っていたところで、ようやくね、ちょっと行くこと叶いまして、で、まあ、なんとね、本当に珍しいことに、お客さん一人もいなかったから、お店の中もいろいろと自由に写真を撮らせていただいてね、放送での、紹介許可というのも実際こうちゃんと取らせていただいておりますので、そこら辺のね話をこう、でも明日その前にあれかな、どうせこうフリーマーケットの話とかで30分ぐらいは経過しちゃいそうな気があるんだけどね。そこら辺の話と、あとはグーテさんというね、もうなんだろう、西洋喫茶みたいなねところがあるんですけども、そちらの方で採れたね、藤の花、個人的にね、ここの藤の花がすごく綺麗で、今回の中では一番こうね、すごく綺麗に撮れたなっていうのはね、こちらのところにあるので、ぜひともね、見ていっていただきたい限りでございます。はい。さあ、というところで FM51.0 ザ・夜もガルパン、ほぼ毎日ですけどもね、大体夜10時ぐらいから1時間かけて放送させていただいております。大洗とかガルパンの話もしているんですけども、結構ざくばらにいろんな喋りをします。でも最近のドラマは見てないけど、昔のアニメだとかね、ゲームだとか、その他もろもろ喋っていきますので、興味のある方いたらぜひとも見ていっていただければと思います。あと一応ね、多分今日ね、この後、放送どうしようかな、テストやっておくかな、配信テストというかさ、ちょっとね、縦型、横型にちょっといろいろと切り替えをしてやっていこうかなと思うんで、もしかしたら後でテスト配信すると思うんでね、お付き合いできる方、よろしくお願いいたします。今日もありがとうございました。さあ、というわけでお聞きの放送局は FM51.0 ザ・夜もガルパン。今日も一日お付き合いいただきありがとうございました。次回放送は明日の夜10時からですので、よろしくお願いいたします。それでは皆さん、また明日この時間でお会いいたしましょう。パンツォーファー。おやすやー。合言葉はべー。おやすみ。ほう。